1976年の大島大沢駅と、周囲約500メートル範囲。駅舎横の函館側に、貨物積み下ろし場の跡と、元貨物積み下ろし線の名残の引っ込め線が、残されていた。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成と東大沢駅は、北海道正木郡正木町和座あ屋に、 かつて設置されていた北海道旅客鉄道正木線の駅である電報略号和尾は、松前線の廃線に伴い、1988年2月1日に廃駅となった。廃止時点で一面一線の単式ホームを有する地上駅であった。ホームは線路の東側に存在した。無人駅となっていたが、有人駅時代の駅舎が残っていた。駅舎は、 ホームの東側に接していた。待つ前線廃止前は、北海道最南端の駅であったが、無人駅であったこともあり、それを示す標識のような、ものはなかった。当駅が所在した地の近辺の地名に、旧国名の、都党を付した。津軽海峡の展望がよく、天候の良い日は、達比岬を望むことができた。現在は、ホームだけが残っているが、草むらになっている。また、 1999年時点では、駅跡の近辺に、高谷川橋梁、筆の下川橋梁の大部分が残存していたが、2010年時点では、両橋梁ともにガーダー橋が撤去され、橋脚のみとなっている。ありがとうございます。